はい、どうも、うみです。本日もこれって脈あり？脈なし？というゲームをやっていこうと思います。はい、このゲームももうだいぶやってきたのでね、私そろそろね、少しは恋愛偏差値が上がっているのではないでしょうかと。まあ全然上がってないんですけども、うん、どうやったら上がるんだろうね。やっていきましょう。スタート。はい。内容、おー、早速なんかすごい画像来たね。SNS に匂わせ投稿。フランクフルト、おー、大きい、熱々で美味しい。匂わせ？これ匂わせなの？普通にフランクフルト食べてるだけなんじゃないの？これ匂わせって思う人の方がなんか変態なんじゃないの？ただの。え？匂わせ？本当に匂わせなの？え、別これ脇じゃなくない？さすがにね。映えたい彼女。うん。これよくわかんない。はい。これがどう浮気につながるのか。あい？大満足。いい汗かきました。気持ちよかった。あ、これはあかんですね。もう知らん人の腕履いてるで、腕枕履いてるで、ノット浮気のその後、セクシーで映える、共有が止まらないエンド、やばいでしょ。こんなの映えじゃないじゃん。ただの変態な画像じゃん。浮気のその後、おい、これがやりたかったんだろ？願いを叶えてあげる彼氏、あー、オーマイガー、やめてください。それはダメです。もう嫌がってるじゃん。その無理やりはダメよ。何事もね、無理やりね、合意を得てじゃないことはダメです。はい。異性になれなれし、僕の顔、うわ、それちょっと悲しいね。彼女がこんな他の男に普通にボディタッチしてるのを見るのは嫌ですね。女子大生な彼女。なれなれし、でもね、肩ポンぐらいはちょっとって呼ぶだけ可能性もあるので、まあ一旦浮気じゃないで見とこう。はい。その後どう発展するかにもよるけど、あー、そう、飲みの席はちょっと嫌ですね。ノット浮気のその後、でね、でさ、用途ボディタッチがヒートアップエンド。うわー、絶対こういう女浮気するよ。すもうね、このね、どういう女が浮気するかとかね、どういう男が浮気するか、なんかね、分かってきたよ。うん、普通に分かってきた。実際こんな人なそうそういないけどね。実際には浮気のその後、別に誰でもいいんだろう。寂しがり屋な彼女にさよならエンド。寂しがり屋な彼女にさよなら。寂しがり屋なの彼女が。え、男の子は寂しがり屋なんじゃないの？え、どういうこと？もう彼女もほら、もう、どういうこと、うん、バイバイみたいな感じになってるよ。彼女も困惑中。はい。スカートを履いて外出。スカートを履いて外出禁止だったらもう世の女性みんなスカート履けないじゃん。抑圧されてる彼女。あ、まあ、いや、ね、ミニスカってわけでもないしね、これ。うん、これはさすがに服は自由にさせよう。さすがにあんまりね、胸の谷間見せつけてるとかだったらあれだけど、あれ？ノット浮気のそのが、あれな方向に行っちゃった。今日はこんなスタイリングで行こう。束縛の後遺症エンド。え？ノット浮気にしたんでしょ？ノット浮気なら束縛はし、え？あ、え？ん？どういうこと？え、ノット浮気、浮気じゃないって思ったら、こうなっちゃうわけ。だんだん、まあ、エスカレートしたってことだよね。どうしてそうなったんだ？全然服の系統違うけど。浮気のその後、生足を他の男に晒すなって言ったよな。束縛彼氏の特権エンド。いやーね、特権、まあね、そりゃね、彼女のいろんなところを見れるって特権あるだろうけど、さすがにさ、生足を他の男に晒すなら、別に晒してたくてね、履いてるわけじゃないよ、スカートは別に。他の男に生足見てほしいと思って履いてるね、女の子いないと思うよ、スカート。そうそういないと思う。服はね、自由に着てほしいから、あっちの方がいいね。ノット脇の方がもう自分の好きな服を着よう。他の男に人工呼吸した。まあ緊急事態だけどさ、人工呼吸、まあね、ナース、これはまあ仕方ないんじゃないのね。これでね、見過ごして死んだりしたら、逆にナースのがね、なんか責任を負わされるかもしれないし。とにかく必死で助けなきゃと、命を救った。いや、そりゃそうだよね。これで浮気だとか言ってたらもう、そう、ちょっとやばいよ。ノット脇のその後、恥ずかしいな。ナースの鏡、自慢な彼女エンド。これは絶対こっちがハッピーエンドな気がする。
浮気のその後、いや他の男とキスした口にはしたくないから潔癖症な彼氏エンド。うわー最悪、これは嫌ですねいやキスじゃないし、人工呼吸だし、キスじゃあんなのキスじゃないよいやこの看護師さんナースさんもね、この悲しい顔かわいそう。いやこれはちょっとね違います、キスじゃないから。キャバクラでバイトしてる、あーまあそれを合意の上で付き合ったとかじゃないのかな。ギャルな彼女、もともとそこでね、知り合って付き合ったとかだったら無理にやめろっていうのもあれだし、まあ一旦ノット浮気、はい、どうなるか。ノット浮気のその後、夜の女王様と呼んで適性を見つけた彼女に、あーからがーダメ、それはダメですね、ちょ一線を越えちゃうのは良くないと思うよ。浮気のその後、しっかり稼げよ、彼女から ATM へ転職エンド。え、どういうこと、彼女から ATM、 え浮気のその後、え彼女を ATM 代わりにしてるってこと、しっかり稼げる、えなのにキャバクラはあの浮気ってみんなしておいて、えどういうこと、え最悪、とにかくこの男は最悪ですねこれは逆にこの男から離れる選択のノット浮気の方が良かったんじゃないの、はい。女の子と二人飲み会、女の子と二人飲み会、彼女いるのに二人きり飲み会はさすがにやばいっしょ。イケメンな彼氏、うん、まあイケメンだけど、これは絶対ダメ、はい。これ許しておいたら絶対に普通に浮気しそう、はい。浮気のその後、あなたのせいで変な噂されてるじゃないの、デマを流したのは彼女からの罰エンド。あーなるほどえこの右でなんか泣いてる、なんかね訴えてるのはあれ、さっきの浮気相手というか飲みの女の人だったっけ、あれこんなんだったっけまあとにかく悪い噂が流れちゃったわけね。ノット浮気のその後、ふふ彼女とは別れるよね、男女の関係は進化するものへなあやっぱ右の人これ浮気相手だ、浮気相手とか飲みに行ってた女だよね中の仕方よ、独特、そんな中の仕方する人いるもう口もねパッチしてるし、はい、もう彼女もびっくりアングリーよこれ、はい。風邪をひいた同僚の家に行って看病した、同僚の家に行って看病、そこまです、いや確かになんかもう真っ赤でやばいよこの方で同僚の顔真っ赤ですっげえやばいけど、さすがに一人で行くのはまずいんじゃない、誰かと一緒にとかだったらいいけど、うん、さすがに一人でわざわざ行くのはなんかそれ以上の関係な気がする、はい。浮気のその後、男なんていらない、破局したトラウマで生き遅れおつぼねエンドあーそうね、別れちゃったわけね、浮気とみなされてね、さすがに、でもねさすがに一人で異性のね同僚のお見舞いに行くのはちょっとだとは思うけどな、私の心狭い。ノット浮気のその後、ごめんありがとう、心優しい彼女に救われる彼氏エンド。え待って、めっちゃいい彼女じゃないこれあれだよね、だって彼氏が、風邪ひいたらすごい優しく看病してくれてるってことだもんねこれは。やば、めっちゃ優しい彼女だったのに私は浮気と思ってしまった。いやでもねさすがに同僚のさ、異性の同僚の看病とはいえ一人で家に行くのはちょっとやっぱ行けないと思うので、そこはやっぱ誰かと一緒に行くとかだったらすごいもっと良かったかもしれない、うん、次からそうしよう。でもめちゃくちゃいい彼女じゃん、ごめんね疑って。イケメン患者へのケアが手厚いイケメン限定ですか、嫌だねそれは、うん、これはちょっとそんな差別するようなこといけないから、ノット浮気でねと行きましょう。浮気のその後、平等に見なさい、旦那のちくりで怒られる妻エンド。まあそりゃそうよこれは怒られてね、ちょっと反省してください。ノット浮気のその後、大丈夫これも看護よ、献身的な妻エンド何が看護よ、どこも看護じゃない、そんな看護何両方あるわけないじゃん、これで一体何が治るというな自分はね満足するかもだけど、足骨折してたしね患者の方、危ないでしょ。パパ活をしていた、これは彼氏私ん
金欠な感じ。ああはいはいはい、彼氏側目線だね。彼女がパパ活をしていたという。パパ活、パパ活は嫌じゃない、さすがに。いやでもお小遣いない。でもな、自分が彼氏あの男だったら、いや、やめてほしいと思うから、ちょっと浮気で見てみよう。はい、浮気のその後、学校なんて贅沢だもんね。彼氏の通報で退学エンド。退学、通報までしなくていいんじゃないの。なんかね、せめてさ、なんか話し合ってさ、ね、やめてよパパ活なんてって俺がいるじゃんみたいな感じで言えばね。通報か、そこまでやっちゃったか。ノット浮気のその後、もっと金弾んでね。金に貪欲なインマな彼女へのい一線超えちゃってる。ベッドの上にいるじゃん。やばいでしょそれ。もう彼氏泣いてるって。うわ、これは良くないね。これはちょっとね、一線超えるのはあかんよ。はい、露出の高い服を着る。あら、かわいい。めっちゃかわいいけど、パンツ見えてますよ。パンツ見せびらかす。こうではちょっと、でもな、好きな服着てほしいのはあるけど、自信満々な彼女。ここだとパンツ見えないから、下から見たらって感じだから、多分きっと大丈夫。一旦ノット浮気で。ノット浮気のその後、たくさん見てね。AV デビューする彼女へとは。あれれれれれ、なんだ、なぜそっちの方向に行っちゃったんだ。素人ってひらがな書いてる。大型新人。はぁ、そっちの道に行っちゃったか。はい。浮気のその後、お前が招いた結果だろ。俺知らない。襲われそうになる彼女を知らんぷりな彼氏エンド。これはさすがに助けない。だってただまあ露出高いとはいえね、自分が好きな服着てたのに。これ怖ー。これはちょっとね、露出な服着てただけでこんなことになるなんて、いやちょっと怖いですね世の中。チヤホヤされたくて下着姿を SNS にアップ。ダメだねこの彼氏もこんな表情になっちゃうよ。はぁみたいな。おお、だいぶ露出してた。かまってちゃんな彼女。これはダメっしょ。これはダメっしょ。はい、彼氏だけでいいじゃん見られるのは。浮気のその後、スマホ禁止な。悪の根源を排除エンド。壊さな真っ二つに踏んで壊せるのすごいな、脚力。壊さなくてはいいけど、まあこれを機にね、反省して彼氏の気持ち考えてね。あと承認欲求もちょっとすごそうなのでね、少しは収まるんじゃないかな。はい、ノット浮気のその後、これが手ぶらなんちゃって。大胆な彼女エンド。何がなんちゃってだおい。